ダメだよ。次から次へと物を持ってくるんじゃない。出たいいね。本当に単純だな。いい子だわ。でもちょっとこのちゃんこあたり食べてみて。これ美味しいんだよ。いいね。ちゃんぽん。ちゃんぽん。いただきます。はい。